なんでこんなことが起こるかっていうことなんですけど、寝てる間にですね、呼吸が止まると、体の中の酸素の量っていうのが減ってしまうので、心臓に負担をかけてしまいますし、それがストレスとなってしまって、自律神経が乱れてしまって、不整脈が起こるんですね。あと、息が止まると胸の中の圧っていうのも変わりますから、例えば血圧が普段120の人が、血圧が170ぐらいの負荷が心臓にかかってるって言われてて、それがやっぱり不整脈とか心臓に負担になる原因ですね。そんな危険と隣り合わせなんですね。そうなんですよ。自分で心房細動のリスクがあるっていうのはチェックできるものなんですか？心房細動は正確に言うと心電図であったりとかそういうものを取らないときっちり診断はできないんですけれども、不整脈があるかどうかとかっていうのは簡単に測ることができます。